暖かい南の日差しを受けながら洗濯物を干せるなんてとってもいいですよね。どうも皆さんこんにちは、賃貸のまさきの中島です。本日は奈良市にございます、こちら市役所前にございます、三和マンションという賃貸マンションにやってまいりました。こちら 2LDK のお部屋となっておりまして、こちらの特徴、まずこの広いバルコニーがとっても素敵ですよね。これだけ広ければやはり洗濯物などもしっかりと干せてとってもいいと思います。それでは早速中のご紹介いたしましょう。こちらがですね、まずリビングスペースとなっております。こちらのリビングなんですが、このようにですね、とっても広々としておりまして、こちらまずはこのようにキッチンスペースもしっかりとございます。こちらオープンキッチンタイプとなっておりまして、上と下にしっかりと キッチン用品を収納できるように棚もございます。こちらシンク、そしてこちらが調理スペース、そしてコンロを置くスペースとしっかりとございますので、調理もしっかりとしやすい、そんなキッチンスペースとなっております。リビングもこちらですね、こちらには冷蔵庫を置いていただくスペースもしっかりと確保されておりますね。テレビを置いていただいて、ダイニングテーブルなどを置いていただくのももちろん可能ですのでご安心ください。そしてこちらの、扉を襖を開けさせていただくと、こちら約6畳ほどの洋室がございます。先ほどご紹介いたしましたバルコニーにも面しておりますので、南の向きの暖かい日差しがしっかりと入ってくる、そんなお部屋となっております。またこちらの扉を開けていただくと、見てください、こんなにも広々としたウォークインクローゼットがあるんですね。このようにしっかりと段差もございますので、衣装ケースや、などをしっかりと置いていただいて、衣類などもしっかりと収納できる、そんなクローゼットとなっております。では続きまして、こちら水回りをご紹介したいと思います。まずこちら、奥にはですね、室内洗濯機置き場がございます。もちろんこの上にはですね、洗剤などを置いていただけるように棚もございますよ。そして奥にはお風呂場もございます。白を基調としておりますので、とっても清潔感のあふれるお風呂となっております。そしてシャンプードレッサーとしっかりとございますね。では続きまして、こちら扉が2枚ございます。まずこちらの扉を開けていただくと、はい、お手洗いがございます。ではこちらの扉を開けてみましょう。こちらの扉を開けていただくと洋室になっているんですね。はい、こちらのお部屋、このようにですね、窓もしっかりとあるんですが、こちらの窓はですね、この奥が共用廊下となっておりまして、共用廊下からお部屋の様子が見えないように曇りガラスになっておりますよ。そしてこちら収納スペース、こちらを開けていただくと、このようにコートが上と下にもしっかりとかけれるようになっておりますので、衣類がしっかりと収納しやすい、そんなクローゼットとなっております。そしてこちら玄関スペースとなっております。はい、これだけですね、広々とした 2LDK の賃貸マンション、気になる賃貸条件は弊社ホームページをご参照ください。奈良のおもてなし奈良心、賃貸のまさきでは皆様のご来店をお待ちしております。また見てね。